リチャード来た。あれリチャード、あ、見てください、消えましたね。はい、こんばんは、島津です。本日もですね、ファズモフォビアね、動画撮っていきたいと思います。で、最近は生放送ばっかりしてて、こんな感じで収録してなかったんですけどね、今回は収録です、久しぶりに。で、今回ね、撮っていくのはですね、ハウトゥー動画になります。実はですね、10月の末にですね、アプリが来たんですよ。修正関連とか、まあ、ちょっとした要素の追加とかあったんですけど、そのおかげがですね、ついに同説が10万人突破しました。とんでもないね、化け物コンテンツになってます。まあ、そんな感じで人口が増えたので、日本人プレイヤーもね、増えたんじゃないかと思いましてね、その始めたての方々のためにね、こういった感じで動画を撮らせていただいております。で、今回ね、学んでいく内容なんですけど、生放送とか別の動画でですね、ゴーストが襲ってくるハンティングモードっていうのを話したと思うんですけど、そのハンティングモードを回避する方法にね、ついてになります、今回の内容としては。で、そのハンティングモードを防ぐ方法はですね、今のところ2種類あってですね、まず十字架を使う、それか、こちらにあるスマジスティックといったね、お香ですね、お香を使ってハンティングモードを回避することができます。それじゃね、この2種類についてちょっと説明していきたいと思います。まずは十字架ですね。はい、十字架ね、これはですね、皆さんパッと見てどう使うか分かりますか？今ね、この動画見てたね、大半の人はね、この十字架を持ってこう幽霊の前にね、こう突き進んでいけばお祓いができるんじゃないかと、そのハンティングモードが回避できるんじゃないかと思った方がね、結構いたと思うんですけど、違うんですよ。実はですね、この十字架、地面に置かないとね、効果を発揮しないっていう、アイテムなんですね。悪霊払い系の映画とかドラマとか見てると、十字架持ってさ、その悪魔にズンってこうね、突きつけるっていうシーンとかが多く見られるから、持ってて効果が発揮できるだろうってね、先ほども言いましたけど、思った方いると思うんですよ。自分もね、一番最初それだったの。だからハンティングモードの時、持ちながらね、そう、幽霊にこう立ち向かおうとしたんだけど、やられたから、は、何これ、どうやって使うのって話になってたんだけど、そうなんですよ、置くんですよ、置かないと発揮しないんです。で、この十字架の効能なんですけど、この十字架を置いた、この中心から約ですね、3メートルから4メートルと言われてるんですね。その範囲内でハンティングモードが発動したら、十字架が効果を発揮して、そのハンティングモードを抑制してくれるといった、効果を発揮します、これは。なので、まあ大体3メートルか4メートルぐらいなんで、ここら辺ですかね、ここら辺でハンティングモード発動したよってなると、十字架がカーってこうね、気合を入れてね、それを抑制してくれるんですよ。ただですね、今言った通りですね、その3メートルから4メートル以外の遠いところでハンティングモードが発動すると、この十字架は効果を発揮してくれません。なので、そうだね、幽霊の現場を抑えたら、幽霊がよく来そうなところ、よく現れそうなところかな、に置いとくと、抑制がしやすくなります。その幽霊がよく現れる現場より、ちょっと遠めに置いてると、範囲外になってハンティングモードに突入しちゃうって感じになるので、ね、置く場所には注意する必要があります。それで、この十字架が抑制してくれる回数なんですけど、だいたい2回って言われてます。2回ハンティングモードを、防いでくれると、この十字架が消えてなくなりますね。一部のね、ユーザーの人から聞いた話だと、十字架がなくなるとき、壊れましたよって音が聞こえるみたいなんですけど、自分が使ってたときはですね、ちょっと無音だったんですよね。なんで、ここの情報についてはちょっと、はっきりとした感じではないので、注意してください。続いて、なるべくですね、十字架を多めに持っていくのをお勧めします。なんでかっていうと、ね、今ここに置きましたと。そしたら、またさらにここに置けば、ね、さらに、ここから3メートルから4メートルが守備範囲に入るので、そうそう。こうやることでね、広範囲をカバーすることができるんですよ。はい、これがですね、十字架の使い方になります。じゃあ次はですね、スマジスティック、お香の説明ですね。
お香はですね、ハンティングモードに入る前、もしくはハンティングモードに突入した後に効能を発揮します。このスマジスティックに火をつけてお香を焚くと、一定時間お香がね、燃えて煙が発生します。で、その煙が発生してる間、こうやってこんな感じでぐるぐる回ってると、幽霊に反応して、ゴーストハンティング突入前だと、それを抑制してくれる。で、ゴーストハンティングに突入した後だと、このスマジスティックを焚いてる、ね、ここから一定範囲内に入ると、逃げていきます。ここで注意しないといけないのがですね、これね、自分全然知らなくて、やっちゃったんですけど、完全に消滅するわけではなくて、ただ単に逃げます。お香の効能で。消滅はしてないので、実体はいるんですよ、そこに。なので、近づきすぎると捕まって、気絶してゲームオーバーになってしまいます。自分てっきり、スマジスティック焚いて、その近くまで行けば完全に消滅して、一定時間出てこないって思ってたんですよ。だから追いかけ回してたんですよね。幽霊を。そしたら、幽霊に近づきすぎちゃって、捕まったことになって終わったっていう、オチがあったんですよ。なので、これはあくまでも消滅させるものじゃなくて、追い払うためのものっていうのを覚えておいてください。で、お香はね、だいたいね、10秒ぐらいでね、切れてしまいます。だから、そうだね、幽霊から襲われる瞬間につけてください。幽霊から襲われる前からつけてると、お香の煙が消えちゃって、ね、タイミング悪かったらハンティングモードに入っちゃう可能性があるので、そこは注意です。で、もう一つ注意したいところがですね、このお香単体だと火をつけることができません。どうやってつけるかっていうと、ライターを持っていってください。これね。これがないと火をつけられません。火のつけ方は、ライターを持ってる状態で F ボタンを押すと、お香を焚くことができます。はい、これがね、スマジスティックの使い方ですね。自分はですね、もう基本的に幽霊に襲われるっていうのを覚悟して調査してるんで、ここ最近はね、2個ぐらいはね、持っていってますね。十字架も、スマジスティックも。こんだけやれば結構安心して調査できますね。ちなみに、幽霊が襲ってくるゴーストハンティングがね、頻繁になるタイミングなんですけど、自分のこの正気度、正気レベルがですね、50%ぐらいを切ったあたりから、頻繁にゴーストハンティングモードが発動するようになるみたいですね。なので、そうだね、ここの正気度が60%とか50%になってたら、ちょっと身構えて、こういったものを設置、現場に設置しておくのが、ゴーストハンティングモードを回避できるコツですかね。はい。じゃあ今回はですね、この2つをうまく、実践で使って確認していければいいと思うので、よろしくお願いします。はい、それじゃあね、調査していきましょうか。とりあえず、そうだね、温度計と十字架を持っていきましょう。さあ、現場はどこでしょうか。上っぽいな、今足音聞こえたよ。ドットって。多分、ヘッドホンだから自分聞こえた感じだと思います。普通の、なんつうのかな、イヤホンとかで聞いてないと聞こえないんじゃないかなとか、落ちた。ここら辺かな？ここら辺っぽいよな、なんか。どこかな？あ、ここだ。現場ここ。現場発見しました。ここですね、10度まで下がってるんで。置きましょう。ここと、ここかな。これでまんべんなく、ここはガードできてるんじゃないかと思います。で、お香はとりあえずここに置いとこうか。はい。あ、来てる来てる。5ですね。5。いるね。証拠1個見つけました。5の幽霊。すんげえ反応してる。怒ってますね、これ。リチャード？あ、落ちてる、落ちてる、落ちてる。こっちかな、現場。ちょっと待って。あ、現場こっちっぽいな。まあ、この周辺だね。こっちも下がってるわ、温度。ここ。どうすかな。どうこう。
スマジも中に入れておこう。ハンティングモードになると出入り口がね封鎖されるからね、外に物置いてるとそれが取れなくなるんで、なるべくね家の中に入れておきましょう持ち物は。さあなんか映ってくれるでしょうか。あ、はい、映りましたね。ゴーストオーブです。2つ目の証拠、ゴーストオーブ。これで導き出されるのはファントムかジンかシェード、3タイプみたいですね。シェードか、シェード陰キャだからな。なんだったっけ、ファントム。氷点下。氷点下は言ってないんだよな。ファントムだと小気度をね、めちゃくそ下げてくれるから、やりやすいかな。来てんね。ああ、はいはいはい。ライティングしましたね。ライティングしました。これによって導き出されるのは、シェードじゃないか。ほら、シェード。シェードだから、ね。発見しづらいタイプなんですけど、結構ね、頻繁に反応してくれましたね。で、自分今回一人なんで、結構襲ってくれるチャンスが多い気がする。シェードは複数人いる場合だとね、そこはね、襲ってこないですからね。じゃあ、シェードで確定です。で、こっからは、効能のね、確認のために、はい、やっていきます。とりあえず、この近くでうろちょろしときましょう。そうすれば、どっちかの十字架がなくなるんじゃないですか。なくなったらちゃんと効能が発動してたっていうのを表してくれます。リチャード来た。あれ、カモンカモンカモン、リチャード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 、カモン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 、こっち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 、後ろ後ろ、おいでおいで、リチャード襲ってきていいんやで。これセミプロぐらいにしといた方がよかったな。カモンカモンカモン、リチャード、しまった。はい、リチャード、リチャード、まだだね。ハンティングモードは点滅し始める。いたいたいた、リチャード、あ、見てください、消えましたね。ということは今までハンティングモードをね2回ほど行ってたみたいですね。だけど十字架が守ってくれてた。奥の方でね発生してたみたいですね。はい、これがね、十字架の効能になります。なので今ここに残ってる十字架の範囲外でハンティングモードされちゃうとハンティングモードは発動してしまいます。来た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 、オッケー。もう襲われる、バンバン襲われちゃうねこれ。じゃあね、はい、最後にここを確認しようか。もう多分 10% ぐらいしかないんじゃないですかね。この距離なら十字架に守られてるかな。え、やべえ、変わった。初めて聞いたこの声、この声初めて聞いた。で、靴が動いたね。多分もう 10% とかでしょこれ。追加された音声ですかね。あー、もう常に 10% じゃない、10段階言ってたっぽい。で、小気度は、え、小気度レーパーなんだけど、あ、レーパーまで行くんだ。で、レーパーになっても、その場で気絶はしないんですね。ただ、もうすんごい襲われる時間帯だよっていうのを表してる。まあ、ゴーストのね、パーティータイムに突入してるってことですよね。ロビンさん。ちなみにね、ボイチャでね、声出してるとね、来るんですよ。来た来た来た。じゃあ、おこを炊きます。消えたね。いや、違う、これタイムが終わっちゃったんだ。あー、ちょっと追い払うシーンが取れんかったわ。ごめん。もう一個炊く。もう一個炊く。あ、いたいたいた。あ、そう、あ、いましたね。ん？別の方行ってるよ。ヘイヘイ、使う、ここ、ほら。ほらほら、遠のいていってますよね。向こうに逃げてる。ほらほら、向こうに逃げてますよね。ただこれ近づきすぎないでくださいね。ほら。こうなるんですよ。こうなるんですよ。近づきすぎると。ちょっと悪い例見せられましたね。よかった。なんかね、当たり判定が微妙なんですよね。実態としては、もうちょっと奥にいるんだけど、なんか当たり判定としては手前になるみたいなんですよ。だから、あんな感じで、もう、後ろに後退したのが見えたら、そっから、幽霊の方には向かわないでください。今ね、これ以上は近づかないでくださいって言おうとしたんですけど、まあ、先ほども言った通り、当たり判定が微妙なところとかがあるんで、
ちょっと捕まってしまいました。うん。まあでもね、お香の効能と、あと、まあね、その当たり判定が微妙な悪いところ、捕まりやすいよっていう、ね、悪いところとかも確認できたんで、今日はここまでにしておきましょう。はい。ということでね、本日はですね、幽霊のハンティングモードをね、防御する方法について、動画撮らせていただきましたけど、まあ、こんな感じで活用してください。それでは、本日の How to 動画、スマジスティック十字架編はね、ここまでとさせていただきます。最後まで見てくれてありがとうございました。またこんな感じでね、なんかアイテムの How to とか、取れ高の良かった動画とかがあったら投稿していくので、良ければまた遊びに来てください。よろしくお願いします。それでは、島津のファズモフォビア、幽霊恐怖症になりました。失礼させていただきます。バイバイ。チャンネル登録、コメント、高評価していただけると励みになります。ご視聴ありがとうございました。